子は淡路島の南側の洲本市の市街地にそびえる標高133メートルの三熊山の山頂です。絶景とともにお送りしますね。こんにちは。今日は2021年の11月8日月曜日です。今日曇り空ですが暖かいですね。外で撮ってみました。そしてこの2冊の本を持ってきて読んで私の過去のことを振り返りたいと思います。あなたも一緒に少し考えてもらえたら嬉しいです。これは先生に教えてもらって勉強した本です。15分間シリーズの神様に上手にお願いする方法です。斉藤ひとりさんの本です。それでは10ページを読んでみますね。あ、失礼しました。それでは12ページを読んでみますね。魂の成長のために人は何度も生まれ変わる。なんで人は何度も何度も生まれ変わるのですか？って言うとね、それは魂の成長のために生まれ変わるんです。人は生まれ変わるたびにいろいろなことを経験して学んでお利口さんになっていきます。何かいいことをしたときにこういうことをすると人から喜んでもらえて自分も嬉しくなるんだなっていうことが分かり、よし、ますますこういうことをしていこうと学ぶこともあります。その反対に何かの弾みで悪いことをしてしまった時にこういうことをすると人から嫌われて自分も悲しくなるんだなっていうことが分かります。こういうことは二度とやめようと学ぶこともあります。いいことも悪いことも自分で経験してみなければ本当に腑に落ちることはありません。ですから経験というものはどんな経験であってもあなたの成長に大きく役立っているのです。そして一つ経験して学ぶたびにあなたの魂のステージというのはぐんと上がっているのです。こういうことを勉強してもすぐになるほどそうなんだと思えない自分がいます。間違った親がしたカルトの信仰の考え方がずっと入っていました。ただただ悪いことをすると地獄に行く、だから真面目に生きていこう、手を合わせてお祈りだけしていこう、そう思って生きてきました。これは間違いなんですね。これを聞いてくれているあなたも私と同じ波長で出会えたのであれば、この話をきっかけに気がついて気づきになればいいですね。最後までありがとうございました。Thank you.